ビデオを依頼しましたんで、押していただいたら、多分、はい。すると思います。これか。ちょっと待ってくださいよ。はい、ゆっくりやってください。これ出ましたね、はい。ちょっと部屋が暗いですけど。逆光ですね、お昼だから。はい。いつもは夜ですからね。そうです、ちょっと待ってくださいね。ちょっと暗いけど、はい、参加できてよかったです。ありがとうございます。はい、お願いします。お願いします。よろしくお願いします。お、固まっちゃったかな？今日は30分ぐらいの目安なんですけども、まあ、乗り次第でちょっと変わるかもしれません。一応30分のね、目処でよろしくお願いします。お願いします。で、最後にしようかな。最後で言いましょうか。あの、対談の話。ね、松潤さん。ああ、対談の話ですね。最後にお願いしましょうか。もう今言ってた。いいですかね。あの24日ですね、はい、来月の24日に、対談ライブをですね、はい、第2回のですね、はい、しようかなと思ってるんですけども、はい、その時に山根さんも一緒にどうかなと思いましてですね。24日ですね。ちょっと待ってくださいよ。はい、はいはい、ちょっともう日程はもうあれなんですけど。24日な、何時ぐらい、何時ですかね。大体に今日と同じで2時ぐらいにしようかなと思ってるんですよね。あ、に、あれですね、2時だとね、あれなんですよ、今子供さん関係の仕事に行ってまして、おお、はいはい、ちょうどね、あの夏や、あ、冬休みが始まってて、その時は出てるんですよ。あ、なるほどですね。はい、わかりました。2時、夕方出ないとちょっと難しいかもしれないですね。あ、夕方って何時ぐらい？ 6 時以降だったらね、大丈夫です。あ、そうですか。はい。だから6時、7時とか、7時とかでもいいですか？大丈夫ですね。はいはい。久保さんすいません、7時に変更してもいいですか？私は全然構いませんよ。大丈夫ですか？すいません、山根さん、こんなことになって、はい、次回1月はね、ミュージシャン対談で、はい、ズームはどうかなと思ったんですけど、はい、ズームって、このアプリって有料なんですよね。ああ、はいはい。だから、私のこのズーム、私が開くから、お二人でどうぞみたいな形にしたらどうかなと思って、私は司会に徹しようかなと思ってたんですよ。ああ、はいはい。いいんですかね。メインは、山根さんと松潤さんが、なんかこう、はい、進めていくみたいな感じで、はい、で、ちょっと隙間が来そうだったら私が埋めるみたいな。はい、進行していこうかなと思うんですよ。ですんでね、前みたいに夏の終わりのハーモニーみたいなのをなんかこの放送中に、まあ、結構難しいんですけどね、ズームでやるとタイムラグがあるんで、ああ、この会話もね、ちょっと噛み合わないでしょ、ゆっくりやから、はい、ちょっとね、はい、時間が空きますよね。そうなると、はい、交代で1曲ずつ披露するみたいな形で、まあ、30分なり1時間を持たせるっていうのはあるかなと思うんですよ。はい、そうですね、うん、交互の方がいいかもしれないですね。そうですね、デュエットはちょっと厳しいかもわからないですね。そうですよ、ね。デュエットはあのこの前の YouTube 良かったですね、山根さんの。あ、もうすごくびっくりしました。良かったです、ありがとうございます。すいませんでした。デュエットしてしまいまして、はい。そうですね、一曲ずつ何か交互でっていうか、はい、弾き語りとか、うん、もしそういうのとかで、あの交互にやって、なんかトークしてっていうのも、はい、はい、まあ、今お、あの、そういうぐらいしかまだ思いつかないですけどね、そういう感じでもいいのかなと思うんですけども、あの、カラオケ使ってもいいと思うんですけどね。はい、なんていうかな、あの、私から、テーマを出させてもらうとしたら、今ね、中学とか高校の時に好きだった女の子に
今再開したらどんな曲を送りますかみたいなんで歌ったら、ちょっとこう昭和っぽくいいですね。ね、あ、いいですね。まあ、なるほどですね。ちょっとほら、はいはい、はいはい。それいいですね。それめっちゃありますよ、僕は。違うか。やっぱテーマが恋愛と音楽なんで。はいはい。そうですね。ね、誰しも50前後になったらこれ思うと思うんですよ。つうか、もっと前から思うか。それはいいですね。はい。それ、ちょっと選曲してなんか選んで。はい、ね。またやり取りしながら決めていきましょう。はい。そうですね。で、すみません。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今日の放送が時間になりましたんで、始めさせていただきます。はい。今日は松潤さん、ズーム対談お越しいただきましてありがとうございました。ありがとうございます。はい。じゃあまずね、今日番組始まります。進行はこの速稼塾の久保がやらせていただきますけども、今日早速ね、松潤さん、自己紹介を。この動画をご覧の皆様にしていただきたいんで、はい、お住まいとお名前の方、もしくはお住まいじゃなかったらご出身の方ね、この辺のお名前とともにちょっとこう、1分か2分ほどお願いしたいんですけど、よろしいでしょうか。はい、どうぞ。あ、分かりました。ですね、僕は長崎県の、長崎市出身です。で、20歳ぐらいにですね、東京に来まして、今東京都の住まいが府中市っていうところに住んでます。府中市って広島にも多分府中市ってあると思うんですけども、あれ、なんで僕はそれを知ったかっていうとですね、例えば府中から新宿に電車で行くときにですね、乗り換え案内ってアプリがあるんですよ。はい。で、その、検索するときに府中市っていう府中が、府中駅が2つ出るんですね。あーはーはー。で、あれ、なんでこの府中2つ出るのかなと思ったら、広島市、府中っていうのが出るんですよ。それなんか初めて知ったんですけど、姉妹的な感じで、よろしくお願いします。はい。で、住まいは以上ですね。ありがとうございます。松潤さん、高田さんも来てくださいましたよ。はい、あ、誰ですか？あ、高田さん。あ、高田さん。高田さん。よろしくお願いします。ご無沙汰です、高田さん。私の方からも。ね、いや、久保さんでも近いですもんね。めっちゃ近いですかね。住まいはめっちゃ近いですけど、ね。そうですね。で、松潤さん、はい、改めてなんですけど、お名前の方をちょっといただいて。あ、そうですね。名前は、松本潤一と言います。はい。で、はい。チャンネル名もね、六畳のピアノマン松潤としてるんですけども、松本潤一の松潤で。はい。嵐の松潤ではございません。以上です。ね、結構こうなんですか、SEO 的には有利ですね。そうですね。ありがとうございます。それではですね、この動画は主に速稼塾の塾生さんが見てらっしゃると思いますので、まあ、塾生さんもしくはその YouTube をねされてる方に、こう松潤さんからちょっとご自分のチャンネルの紹介があったらご挨拶をいただけると。よろしいかなと思いますので、どういう思いでこのチャンネルをスタートされたのかなっていうところと、どんな方に、まあ、利用していただきたいのかなってことを中心にお話しされたらと思います。ですね、僕はね、この自分の趣味をまず生かしたいなって思ったんですね。で、まあ趣味というのは何かというと、その音楽だったんですよね。で、音楽の中でもそのピアノ弾き語りっていうのが、まあ、好きでやってたんですけど、うん、まあいろんな以前はレッスンとかって発表会とかあってですね、まあ、大きなホールでやったりとかして、まあ、そういったことをやって、もう今ではね、もうそういうレッスンとかもしてなくて、まあ、ピアノもそのまま置きっぱなしというのような状態だったんですよ。それで、まあ、僕はね、ちょっと久保さんと、まあ、出会いまして、まあ、そこで、まあ、やりとりをさせていく中でですね、なんか自分の趣味が活かせそうっていう、そういう気持ちになったんですよ。で、これを何かに活かせるかなって思った時に、サプライズプロポーズっていうようなところに僕は行ったんですよね。なぜかというと、やっぱりその女性からしてですね、まあ、僕は前にプロポーズではないですけど、彼女がいた時にですね、
100人、200人入る、そのピアノ、グランドピアノが置いてあるホールにですね、彼女をこう、ちょっと座ってくれと。で、自分がこう、弾いて歌ったんですよ。で、それは一つのその、まあ、伝えましたけど、まあ、そういったサプライズ的なものをしたかったんですよね。で、そういうところでやった経験があって、で、これを、プロポーズっていうところで何か活かせないかっていうところで、まあ、そこからね、このチャンネルを作る目的っていうことになりました。うん、で、まあ、このチャンネルをね、見ていただきたい方っていうのは、もちろんそのピアノ弾き語り、サプライズプロポーズをしたいなっていう方にね、向けて、作ってるっていう感じのチャンネルになっております。で、また即歌塾の YouTuber さんですね、いろいろね、入会の時にはコメントをいただいたりとか、ね、個別動画いただきましてね、ありがとうございました。で、僕もね、いろいろ、まだちょっと全員見てないんですけども、チャンネル見させていただきまして、まあ、いくこさん、あと、高田さん、山根さん、あと、ノックさん、しんすけさんね、あと、高橋さんか、いただきまして、なんていうのかな、その中でもですね、僕はちょっといろんな方、見ていて、ミスター・エムさんって、トレの方いらっしゃる。で、実は僕が、4ヶ月前から筋トレやってるんですよ。筋トレ、やってるんですよね。そうです、そうです。で、ちょっとメタボな感じだったので、始めたんですね。で、まあ、ちょっとそういうのもあって、ちょっとミスター M さんのちょっと動画を見たりとかしてですね、まあ、ちょっと興味があれば今後ね、いろんな交流とかですね、まあ、いろんな YouTube の方ですね、交流をちょっと少しずつでも図っていきたいなっていうところであります。以上ですね。はい、ありがとうございました。お話よくわかりました。まあ、その中でもね、サプライズプロポーズ、それから、例えばね、結婚された新郎新婦に、なんか、その、奥さんのお父さんが50代、60代だって、一生懸命ピアノを覚えて、娘にプレゼントみたいな番組もあったりしてね、すごく、ああ、弾き語りってすごいなと、憧れるようなところがね、私たち昭和、40年代生まれとかにはね、中心にしてあるもんですけども、ミスター M さんね、ミスター M さんの話出ましたよね。ミスター M さんも去年の今ぐらいの時期に創価塾来てくださって、それからね、自分の憧れは筋トレだったらしいんですよ。最初にお会いした時、まあ YouTube を通じてお会いした時に、いやなんかその、とても筋トレできるような体型じゃなかったんですよ。はい。で、筋トレが得意でもないし、もう100キロ もう大きく超えてね。で、はいはい、もうあれですよ、松潤さんと同じように、一番好きなものって何ですかって、筋トレをしていきたいっていうわけなんですよ。はい、どこまでこれ続くのかなと内心不安だったんですけども、じゃあ一緒に YouTube をやって、そこで一緒に走っていきましょうってことで、1年、私も一緒に筋トレやりながら走ってくると、ミスター M さんはもうプロレスラーみたいなね、アスリート体験になりましたね。おー。で、まあ自分のガチンコマッチクラブも今第2期生を募集するまでになって、うん、自分の体も変えたし、自分の、まあなんていうんですかね、ずっと眠らしていたミッション、趣味、仕事と言ってもいいかな、そういうものがだんだんこう、やりたいこととやるべきことが重なってきたみたいなね。でも、まあ、ですけど、彼の根性もすごかったけども、ファンの方がついてきてくれたっていうのも大きいんですよ。はい。で、今回ね、松潤さんが、だから、速歌塾に入って、もうすでに、私はちょっとね、あれ、松潤さん、習慣化してるなと思ってることがあるんですよ。もうこれお分かりだと思いますけども、多分、はい、ピアノも、今、鍵盤白いところが毎日見えっぱなしだと思うんですよ。そうですね。で、きっと音楽に対する意識も、なんかしばらく眠ってたものがどんどん起き出していって、モチベーション毎日高いみたいな状態なんじゃないかなと思うんですね。うん、おっしゃる通りですね。早速、ファンの方もね、できて、この新しい活動で YouTube の中で松潤さんのファンができるという、ことも体験されてると思うんですよね。はい。で、そこで私がね、ちょっと聞いてみたいのは、もう答え出てる、私が言ったようなもんなんですけども、その速歌塾に、関わって
習慣化したことってあるじゃないですか。はいはい。改めてここでちょっとこう、こんなことが習慣化しましたみたいなのを教えてください。はい。習慣化したことはですね、もちろんその、まず動画をアップするってことですね。はい。で、まあ、その習慣化っていうまではですね、その前はですね、動画をアップするって1個ですよ。アップするって、おっくでたまんなかったです。僕は。腰が重いっていうか、なんていうのか、ほんとね、めんどくさいっていうのが、もちろん最初あったのも、見る専門だったんですよ。はい。で、それが、今、いくつぐらい ?70、80ぐらいですかね。アップしてますけど。うん。10ぐらいですよね。言ってます。で、それがもう、これはもう習慣化だなって感じですね。はい。はい。それが一番大きいと思います。で、あと、まあそうですね。ピアノ練習とかもそうですね。これはやっぱり、なんていうんですかね。アップするときにやっぱりやんなくちゃいけない練習もあるので、それがやっぱり、そうですね。大きいですね。習慣化になったのは。はい。あとですね。はい。その、土日に、まあ、時間の使い方、習慣化っていうよりか、その、時間の使い方っていうところで、やっぱりその、毎回、その、毎日毎日行ってあげるっていうのは、やっぱり、いろんな、ちょっとこう、大変だったりもするんですけど、それを、その、土日を使って、まあ、休みを使って、日中にその、まとめ、例えば、撮ったりとかも、できるものは撮ってとかって、そういう時間の使い方も変わってきたかなっていうのは、ありますね。大きいですね。なるほど。はい。でも、すっかり暮らしはミュージシャンですね、これは。そうですね。今ね、山根さん、高田さん見てらっしゃいます。それから YouTube をご覧の皆様にも、ちょっとお話しておきたいんですけども、今、山根さんの画像が、帽子かぶられて、ピアノが映って、後ろレンガみたいになってるのが、私が初めて会った時、それすべてなかったですからね。ああ、そうですね。そうです、そうです。変化も、もう完全に、違う一歩を歩み始めたというかね。うん。で、そうですね。習慣化するっていうのは非常に一番難しいとされていることなんですよ。はい。ちょっとやるけどやめちゃうとかね。なんかやる気がどんどん落ちてくるとか。うん、その中で YouTube がなんでね、続くのかっていうと、ちょっとした仕掛けとコツがあって、それは必ず反応があるんですよ。はい。山根さんが動画を撮ろうが、ね、高田さんがリクエストしようが、それから松潤さんが何かね、動画でメッセージ作ろうが、必ず反応があるし、最初は私一人だけだったけども、もうすでに増えてきましたよね。うん。こういうふうに自分が作った動画にアンサーがあると、もう楽しみでしょうがなくなってきて、で、アンサーに対してまた何かお返ししたくなるんで、ずっとこう続いていく。いわゆるミスター M さんと同じように、伴走する感じになるんですよね。では私ができることっていうのは、一番できることってのは、もう YouTube を使って皆さんのモチベーションを下げないようにする、もしくはいろんなことを問いかけていって、答えたくてしょうがなくするっていうのが、まあ、この、ね、塾に入っていただいて最もね気をつけてるところなんですよ。うん。で、まあ、趣味も特技もないよ、経験もないよって方は、じゃあしょうがないから稼ぎ方をちょっとキャッチボールしましょうになるわけなんですよ。うん。だからポイントサイトとか自己アフィリエイトみたいな話が多くなってくるんですけども、はい。でも実際は自分が10代の頃、20代の頃追い求めていた夢とかあると思うんですよね。はい。で、30代40代になってくると、生活に随分それがすり減って、ちょっと夢が棚の上に置いちゃうんですよね。うん。私はそれをもう一回2回目の青春ね、40代とか50代で下ろしていただいて、一緒にね、その見ていきたいなというところもありますし、多分それが最もモチベーションが落ちない材料だと思うんですよ。うん、というところでね、松潤さんとはこういろいろやり取りしながら、音楽ってものは絶対外せないなと思ったんで、その中で松潤さんがこのプロポーズにそれを使うっていうことを、ちょっと どのあたりまでね、これがニーズがあるのか分かりませんけども、ちょっとしばらく走ってみたいな、うん、その走ってるうちに別の方向が見えてきたら、新しいね、音楽の道をこう作っていくっていうのも、この変化をしていくっていうのもね、みんな市長さんが教えてくれますから、これをやってほしい、あれをやってほしいとかね。あ、ですんで、曲をどんどん弾きながら、それから松潤さんなりの思いを伝えながら、皆さんのね、問いかけにも一つずつちょっとこう声を拾っていってですね、
一緒に育てていっていただければなと思っております。はい。というところでね、どんな活動をこの YouTube を通じてメインでやっていくかってことは、まあもうお分かりだと思うんですけど、皆さんね、あのサプライズプロポーズをしていきたいとか、うん、あと私が、ね、気づいたのはそのこれは私がね特に提案したわけじゃないですけども、朝活っていうんですかね、ボイ活っていうんですかね、朝の歌っていうのがありますよね、うんうん、はい、あれも割となんか懐かしい曲ばっかりやりますね、我々にとってみたら、はい、あー聞いてた聞いてたみたいなばっかりそうですね、そうです。今にはね、YouTube で曲探しちゃったりして、うん、なんか聞き直しちゃったりね。いやー、なんかいいところついてますね、なんか、ね。あの、朝活はですね。はい。朝活っていう企画をやる前から、会社に行ったら朝練習してたんですよ。おー、はい。というのが、もう練習する場所っていうのがだいぶなくなってきて、レッスンも行ってなかったんで、はい。何かしらやっぱり、その、声をどっかで、あの磨かないとっていうか鍛えないとトレーニングしないとっていうところで、はい、まあ、誰もいない時間帯を狙って僕は出社してですね、はい、あのやってるんですけど、あでこれ、はい、これはちょっと会社なんで、あのどうかなと思ったんですよね最初は、はい、アップチャートどうだろうなと思って、ちょっとこうハラハラですハラハラ感じで、まあ、あの、昔やってるとき、練習してるときにですね、社員が来たりとかもしたんですよ。で、なんかうまくごまかしたりとかしたんですけど。うん、でももうね、あの、YouTube でこういう活動やってるんで、もう思い切ってこれをアップしちゃおうと思ってですね。で、昭和の曲っていうのは、あの、結構大きく歌える曲が僕は多いかなって印象があるんですね。なので、あの、音程とかで関係なくというかですね、発声の材料として昭和の曲が結構歌いやすいっていう印象があるので、うん、あの結構懐かしい曲をやってるんですよね、うん、懐かしい曲に結果的になってるってことか、はい、ですよ、うん、まあ、だからあの懐かしい曲はまだまだ歌うと思いますこれからよろしくお願いします、はい、ね、リクエストもどんどん受け付けちゃってください。わかりました。ぜひぜひリクエストお願いします。それでですね、あの松潤さん、はい、松潤さんのそういう活動を見て、もしかして、はい、昔音楽やってたんだけどなーっていう方に限らず、自分でもできるかもしれないなーって思う方が絶対出てくると思うんですよ。はい。その時にでもなーっていうふうにその。なんかやってみようかなって気持ちを自分で思いとどめちゃうその要素がねいくつかあるんですけども、例えばねこの弾き語りって難しいんじゃないのとか思っちゃう人がいると思うんですけど、ああ私もそうですけどね、はい、弾き語りってやったことがない人にどうなんですかね、とっつきにくいもんなんですかね。そうですね、弾き語りや、まあその以前に例えばピアノを触ったことがあるとか全く触ったことないっていう人ではまた変わってくると思うんですよね、感じ方が、うん、例えば、ちょこっとだけなんか触ったことがあるとか、触ったことあるとちょっと漠然としてますけど、はい、だったら多少こういう弾き方でっていうのを、あのまあコードはこんな感じでっていうのをやっていくと、多少はすごくこのあの教えていくとそれに乗ってはくるとは思うんですけど、うんうん、ただ全く弾いたことない方っていうのは、うん、例えば僕なんか最初はあのピアノを二十歳から始めましたけど、うん、全くそれまではあの音楽の授業とかですか、うん、ああいうのでやっただけで、授業というともちょっとこうなんかこう試験的なものですよね。で全く音楽自体が嫌いだったっていうか、その人前で歌うのが嫌いだったんで、僕は恥ずかしいからっていうことで理由ですね。まあ、カラオケが流行って歌が好きになったんですけど、そのピアノに関して言うとですね、あのやっぱり勝手になんかピアノって子供の時からあのやってないと無理でしょっていうのが僕の中にありました。だからそのなんていうんですかね、あの指の動かし方とかっていうのをもう子供の時にあのやってないと、いやピアノって弾き語りなんて、ね、普通の演奏にしても何にしてもいや無理じゃんって僕は思ってましたね、当時は、うん、
でも、そのやっぱりその弾いたことない人でも弾き方こういうふうに押さえてこういうふうにしてっていうのを独学でちょっと難しいと思うんですけども、うん、そういったのをその教えるようなその、まあ、教材とかですかね、あればですね、まあそこから少しずつ自分で理解してやっていく人はいると思うんですよ。ただモチベーション的にやっぱりハードルがやっぱ高いなって思っちゃうと、そこはなんか挫折しちゃうところもあるので、やっぱり最初は教える人を見つけてですね、教えてくれる人を見つけてやった方がいいと思いますね、最初は。はい、ありがとうございます。はい、ということは簡単に聞くと40歳から50歳からでもできるってことですね。全然問題ないですよ。全然問題ないですよね。全然問題ない。はい、うん、全然関係ないですね。だから幼い頃からやってないとできないっていうのはもう世界一流のプレイヤーになるのを目指す人に向けてのメッセージですね、きっと。そうです、そうです。人を感動させようと思うぐらいだったらって言ったら語弊がありますけども、人を感動させるためには40から始めてもできるし、50から未経験で初めて鍵盤触っても大丈夫ってことですね。大丈夫です。ただし独学だと、ちょっと言わせ、はい、ただしちょっと言わせてもらいます。あ、どうぞどうぞ。あ、独学、はいはい。私、そうです、あ、僕が言いますね。はい、例えば弾き語りっていうと、やっぱり最終的にもメインなんですよ。うん。歌がメインになってくるんですね。で、多少、僕の経験上ですね、そんなでかいホールで人が1000人とか集まるホールでも、ピアノをちょっとミスしても、多少ミス、自分でミスしたってしても、聴いてる人わかんないんですよね。で、歌が、もうほぼメインなんで、歌をうまくちゃんと感情を込めたりとか、まあ、欲とか強弱とかあると思うんですけど、そういうところでそのミスったとしても歌がちゃんと歌われていれば弾き語りっていうのは絶対その全体のパフォーマンスで見る人は40とか50とかって年齢とか関係なく絶対いけると思いますよ。まあ、独学っていうとやっぱりちょっとこうハードル上がるかもしれないですけども、ある程度ちょっとこう自分でやってみて、あ、ちょっとこれ以上はちょっとわかんないなって思った時に、初めてその講師だったりとかですね、できる人に教えてもらうっていうのが、まあ、自然的な流れかなと僕は思います、ね。はい。はい。ありがとうございます。はい、確かにね、私も三味線を始めて、今4年目に入るんですけど、全く経験なかったですからね。はい、うん。でも、やってみて、教えてくれて、やってみて聞いてもらってってことを繰り返すと、なんかその気持ち、モチベーションは上がりっぱなしなんで、やっぱりなんですかね、弾き続けるってことはできますね。はいはいはい。で、弾き続ければどんどんこうフォームも決まってくるし、自分で練習しないといけないところも見つかってくるし、やっぱこう伴奏者がいるって意味で見てくださる先生がいるっていうのはとっても救いになりますね。どんなことをやるんですよね。はい。だからやっぱり松潤さんがね、こう言われてることっていうのは、40でも50でも始めれるけども、一人でやるとやっぱ難しいんで、聞いてくれる人、いろいろと教えてくれる人がいると、うん、もっと早く、できるようになるよっていうことだと思うんですよ。そうですね。さあ、その中でね、ピアノを弾き語りしようと思ったら、ピアノは必要じゃないですか。はいはいはい。ピアノをどこに置くんやって話だったり、買ったら高いじゃないかみたいな話があるんですけども、ピアノがない方はどうやったらいいんですか？あ、そうですね。ピアノがない方、例えばそのもう、今のっていう、なんか、その、なんていうんですかね、いろんなピアノの機材っていうのはあるんですけど、開発されててっていうか、僕らの時代っていうのはですね、僕も最初ピアノやるとき、レッスンでしか触れないわけですよ。そのレッスン上にピアノがアップライトがあって。で、うちに帰ったらどうするのかっていうとですね、僕、その当時はもうインターネットっていうのはなかったんで、はい、紙に鍵盤を書いて、当時の先生からですね、もう、
指の押さえ方とかですね、あとこう、なんていうんですかね、運指っていうんですかね、動く、指の動かし方とかっていうのをやったんですよね。で、ある程度それをやったらですね、今度は自分でちょっとしたこう、キーボードを買ってきて、カツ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 練習したんですけども、今はですね、まあそういったキーボードしか昔はなかったんですけど、今はロールピアノっていう、折りたためるピアノっていうのがあるんですよ。しかも音が出る。そしたら、スペースも取らないし、収納もめっちゃ楽なんですよ。なので、ロールピアノ、まあスペースがない方は、そうですね、そんな感じで、あ、そうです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 。こうバーって広げていく。バーって広げて。そうです。で、最初はそれで練習した方が、スペースがないとか、ピアノがない方は、まあ、キーボードがあればキーボードがいいですけどね。はい。鍵盤のタッチがわかるので。ロールピアノって、真っ平らなんで、うん、押すときに、鍵盤を押すときにちょっと違和感があるかもしれないですけど、ただその音を、指の、型とか、音の確認っていうのであれば、ロールピアノで十分だと思いますね。おお、ロールピアノね。ロールピアノ。これは随分、ね、ハードルが下がりますね。そうですね。これがあると、まあ、練習の方も、特にピアノがないから迷わなくても済むんじゃないかなと。うん、昔はなかったですかね、僕らの時代には。ですよね。キーボード買うしかなかったんですよ。でもキーボードもそこそこはするじゃないですか。値段的に。で、ロールピアノもピンキリで Amazon とかにも結構あるんで、うん、だからすごくね、購入しやすくはなりましたね。そういう意味では。だから練習の環境は、まあ、前に比べるとあるかなと思いますよ。ピアノがあれば。うん。はい、じゃあもうピアノの、うん、心配もそんなに昔に比べたらする必要がないというのはね、よく分かりました。ありがとうございます。はい、結構やっぱこう、はい、できそうですね、私たち世代にも。そうですね。うん。うん。できると思います。ね、憧れはやっぱり、レッド・イット・ビーとか、尾崎豊さんの卒業がポロンと弾けると、なんか生きててよかったみたいな感じですね。そうですね。はい、まさしく。じゃあ、ピアノをね、弾き語りでかっこよく決めたい方は、もう松潤さんのまたチャンネルをこれからも見ていただくということになりますけども、じゃあね、ここからはね、ちょっとこう、松潤さんのフリートークの時間にしたいと思いますので、今日ちょうど参加されてる方がそんなに何十人もいないんで、なんかこう、皆さんのマイクを開放して、ちょっとやり取りができるのかなと思いますんで、松潤さんの方からちょっとこうね、お話しいただいて、一言ずつ、なんかこう、一言というかね、ちょっとこう、トークをお一人ずつしていただければと思いますけども、準備よろしいでしょうか？大丈夫です。はい。じゃあ、マイクのミュートを解除していただいて、どうしよう。山根さんから、じゃあ、やりとりでちょっとお話ししていただいて、で、高田さんに譲って、今日も時間が来ましたってことになりますんで、最後はプレゼント企画がね、松潤さんからあるということですね。よろしくお願いします。はい。いいですか？はい。質問なんですけど、はい、僕はギター、まあ下手くそなんですけど、ギターは弾けるんですけど、ピアノなんかもまあ実際弾いてみたいなと思うんですけど、はい、右手でこうなんかメロディーを弾きながら、左手も使うじゃないですか。そうですね。この左手は何をしてるんですか、そのこのリズム。左手はですね、はい。ベースです。あ、ベースですか。ベースですね。ベースでこう。そうです、そうです。例えばですね、はい、C コードって、ギターでも C コードってあるじゃないですか。C コードってドーミーソーで作られてる。はい。けど、そのドーミーソーってドが一番低い音なんですけど、例えばこの、これがピアノで言うと C の音なんですけど、はい、でこれが一番低いドなんですけど、このドをですね、
一番低いところをこの左手で押さえて、うん、これがベースなんですね。でこれ弾くとこれがドの音なんですよ、うん、こっちはそのコードの話になるんですけど、コードの例えば F のコードでファーラードっていうあの構成なんですけど、その一番低い音が F のファーなんで、F を弾くと左手はこのファを弾くようになるんですね、うん、コードがあのなんていうんですかね、こう3つの音で構成されてて3和音ですかね。でその一番下の低い音をこの左手で弾いてます。ああそういうことなんですね。右手がこうメロディーという感じですかね。ですね、右手はあれですね、コードですね。ああ右手がここはもうコード。ああそうか。で、あの歌がメロディーはもう歌ですね。ああ弾き語り電話ですね。でピアノソロの場合はごっちゃになりそうですね。そうなんですよ。それを合わせるのが難しいんですけど、最初は。わかります。そうだから、はい。ベースですね、はい、こっちはもう。だからもう弾き語りも簡単にシンプルにやればですね、そんなにあの難しいっては思わなくなると思います。そうだけだと思いますね。わかりました。ありがとうございました。いえ、どうもないです。チャレンジしてみたいと思います。はい。はい。よろしくお願いします。はい。はい。はい、いいですか。はい。どうぞ。はい。どうぞ、どうぞ。まさしく先ほど言ったその二十歳から始めた、松潤さんが始めたっていうそのきっかけは何だったんですかね。ですね、僕のきっかけっていうのはですね、最初はピアノとか僕やったことなくて、当時レッスンに行ってた、たまたまラーメン屋、東京に上京してきて、友達とラーメン屋、僕あの九州なんで、その長浜ラーメンが好きだったので、長浜ラーメン屋に入ったんですよ。そしたらそのラーメン屋のおやじさんが長崎、同じ長崎出身の人で、元サックスのプロのプレイヤーだったんですね。で、まあそういう音楽の話をしていくうちに、うん、僕があの実はあの歌手目指してきたんです、なんて話してたんですよね、うん、そこのおやじさんと。そしたら、まあ、歌手になるんだったら、ピアノをやれって言われて、うん、音大生はみんなピアノやってるよって言われたんですよ。うん、歌手歌を目指してる人はっていうか、やってる人は。あ、なるほどと思って、僕はピアノをそこから始めました。それがきっかけですね。でもやってよかったと思いますね。ピアノは。ギターとかもちょっとかじったりはしたんですけど、やっぱりその、当時僕は長崎行って、そこから学生、専門学校で福岡に行ったんですよね。で、福岡に行った時に、まあいろんなその、まあカラオケがもちろん最初、きっかけで、歌を目指すことになるんですけども、ギターもかっこいいなと思ったんですけど、当時ですね、そのピアノで、まあ、尾崎豊さんももちろんそうだったんですね、卒業のシーンとか、亡くなった時とか、かっこいいと思って、で、まあ、ピアノのそういった映画ですかね、そういうのを友達から教えてもらったりとかして、ピアノにのめり込んでいくっていうんですかね、もうそのなんかこう、もうピアノをやるってなんか下地ができてたのかもわかんないですけど、気持ち的にですね。なので、あっさりそのピアノをやれって言われたときには、じゃあ分かりましたって言って、すんなりこうやりました、僕は。その時は。だからピアノはその歌をやる上でも絶対いいと思いますね。音程とか、なんか、そういう訓練とかも、ピアノを弾きながらというか、伴奏しながら自分で練習できるんで、それはピアノをやっててよかったかな。思いますね。ただ僕はピアノその弾き語りはできるんですけど、クラシックみたいなああいう演奏はできないですね。ただ弾き語りはですね、歌の中のなんていうんですかね、飾り物っていうか、ちょっとこう歌をこう浮かび上がらせてくれるものみたいな感覚でしかないので、僕はメインは歌だと思ってるんですよね。なので多少ピアノがミスっても最初その大きなホールで経験を積むっていうことで、レッスンの前の先生がですね、そういった経験させてくれたんです。例えば都内の大きなその1000人ぐらい入るホールとか、
あとライブハウスとか、銀座とかにあるような、まあ、有名なミュージシャンが来るようなところとかですね。でそこでこう、やんなさいみたいな感じで言われたりとかしたんです。で、やっぱそういうところでも、失敗とかやっぱりするんで、ミスとかするんですよ。ミスとかするんですけど、でもそれって、歌が良ければですね、カバーできるっていうのが分かってきたんですよ。経験で。だから、ピアノ弾き語りってどうしてもその、ピアノだけにこの気持ちというかですね、思いが、意識がいってしまうんですけども、最終的にはやっぱり歌がしっかりしないとですね、その、なんかこう、そこがミスしたところが逆に今度大きく浮かび上がっちゃうっていうか、なんか、聴いてる人がなんかこう、そこがなんか意識しちゃってみたいな感じになってしまうんですよ。だ結局ピアノ弾き語りっていうのは僕はもういつも思ってるんですけど、歌がメインっていう、僕はそう思ってるんですね。だから多少ピアノってコードを覚えてですね、シンプルに弾ければですね、あとは歌で、しっかり歌えばですね、そのパフォーマンスは OK って感じになると思います。はい。ちょっとこう話が、ちょっとすみません、それましたね。申し訳ないですけど。ちょっと熱い気持ちがなんかこう走っちゃってすみませんです、ね、そんな感じですよ、なんかね、きっかけがちょっとこうドライブ外れましたけどすみません、以上になりますけど、はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。そろそろね、エンディングに入っていきますけども、今日は松潤さん、なんかエンディングみたいな曲は用意されてるんですかね。エンディング、はい。そしたらですね、僕すみません、オリジナルで申し訳ないんですけど、作詞作曲した絆っていう曲をね、はい、用意してますんで。あ、じゃあ聞かせていただきましょうかね。一番だけでいいですか。はい、お願いします。はい、じゃあイントロからいきます。はい。久しぶりに帰った静かなあの街で、久しぶりに会いたかった家族と友達と、人のぬくもりをふるさとで感じ、時はゆっくりと流れている今、生まれた大地に耳を澄ましたら、かすかに聞こえる調べは家族の絆。こんな感じですね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ところでね、この曲っていうのは、うん、なんか私もね、そうですね、10年ほど前にあった大きな災害を思い出すんですけども、はいはい、そういったイメージの曲ですかね。そうですね、東京に福島の震災やった時ですね、ああ、まあ、仕事中だったんですね、僕は。それでやっぱ揺れました、すごく。でその後ですね、コンビニの食品もね、なくなり、ガソリンスタンドは車の列で並ぶわとかですね、やっぱ今まで見たことないような光景がありまして、いや本当これ大変だなと思ったんですね。でその時にその自分たちの震災の影響を受けて、福島のもちろんね、映像とかも流れてましたけど、大変な、中にいるなと思ってですね、その時にやっぱり家族のことっていうのがやっぱりこうふわってきたんですよね、僕は。長崎いますけどね、親、両親と、弟でいますけども、まあ、友人とかもそうですけど、その人たちとの、やっぱりその人たちというか、その、両親、やっぱ身内とかのね、僕は3年ぐらい帰ってなかったので、で、改めて、その、
絆っていう家族とか身内とかのそれがまた大事だなっていうのを改めて僕は思い知らされたような感じがしたんですよ。でその時にあの作った曲なんですよね。で絆ってやっぱりね、なんか普通に生活してるとそんなに感じるっていうような場面ってなかなかね、なんかないと思うんですよね。ただやっぱそういった災害とかっていう時にやっぱりふってこう出てきたりとかするので、あのまあね、こういう感覚、あの経験とはもう本当にあんまりないと思うんですけども、まあそういったものをね、ちょっとこう僕は作品として残しておきたいなっていうのがあったんですね。でそれでこう気づっていう曲を、まあそのできた背景にはそのやっぱり震災がありますね。はい、ありがとうございます。あ、やっぱりそんなね、こう風景が浮かぶような、なんかそんなメロディーと歌詞だったかなと思ったんですけども、それではね、これからも松潤さんいろんな曲を作ってくださると思いますし、歌ってくださると思うんですけども、ちょっとここでね、今日参加してくださった方になんかプレゼントがあるということで聞いていたんですけども、その辺ちょっと紹介していただけますか。そうですね、プレゼントとしましてはですね、次回の放送日以降にですね、やってほしいリクエストの曲がありましたらですね、ぜひあのコメント欄にお寄せいただければ、プレゼントさせていただこうかなと思っております。またあの高田さんにはリクエストはいただいたりもしてるんでね、またあの今ちょっと練習風景とかも、ね、アップしていこうかなと思ってるんですよね。なのでまた山根さん、またその他ね、やれてる方、リクエスト曲ましたらぜひですね、このコメント欄ですかね、いただければと思いますんでね、あとチャンネル登録もお願いしたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。ということはこれ YouTube で見た方もまあリクエストくれたらやるよということですね、これはね。そうですね、ね、そうですね。まあちょっと難しい曲来るかもしれませんけども、はい、そこら辺はちょっと空気を見ながらそうですね。はい、じゃあ私もなんかリクエストさせていただきますんでよろしくお願いします。はい、お願いします。はい、それではね、番組としてはここで、曲もいただけてプレゼントもできたということだったんで終了ということになりますけども、最後にね、はい、まあ松潤さんの方から一言お礼と今日のお別れの言葉で、次回の予定が1月の24日19時からだったですかね。そうですね、はい、では14日の、そうですそうです。その番組の紹介とあと対談相手がもう決まったということなんで、その辺も込みで最後に松潤さんが、はい、番組を締めていただいて終わりになります。よろしくお願いします。わかりました、はい、皆さん今日はね、お忙しい中お時間取って見ていただいてよろしく ありがとうございました。でまたね、高田さん、山根さん、ありがとうございます。またリクエストもね、どんどんいただけたら、僕ができる範囲内でね、リクエストを答えて歌っていこうと思ってます。でですね、このチャンネルですね、あの、ピアノ弾き語りでプロポーズというチャンネルなんですけども、まあ、先々はですね、男女の出会いの場とかですね、そういう場を作りながら、そういうコミュニティですね。で、あのね、イキコさんからもあのアドバイスをいただいたんですけども、その、男性の表現力アップっていうところでね、いろんなアドバイスをいただきました。なるほどなって思いましてね。まあそういった、マッチコン的なものとかもね、できるような感じでね、この先ですね、やっていきたいなと思ってますんで、皆さんね、ぜひよろしくお願いしたいと思います。で、来月の1月の24日の日曜日ですね、久保さん司会で、山根さんとですね、あの、一緒にあのコラボしてですね、対談動画、音楽動画ってなんですかね、対談音楽動画、まあ、そういったものをですね、7時からですね、19時、7時から、夜の7時ですね、はい、から、させて、いただこうかと、また放送させていただこうかと思いますので、皆さんぜひですね、またお時間ありましたら、ぜひぜひご視聴いただければ嬉しいです。よろしくお願いします。以上です。はい、ありがとうございました。では今日の番組すべて終了です。はい、じゃあプラスアルファで恐縮なんですけども、山根さん、高田さんに今日の感想をちょろっといただいて、で本当に終了しようと思いますので、
よろしいですかね、山根さん、高田さん。はい、いいですか。はい。あれかな。どう。今ミュートになってますね、山根さんが。あ、本当だ。さっき聞こえてたんだけど。これか。はい、どうぞ。あ、来ましたね。いいですかね、はい、僕からで、はい。はい。今日はね、本当にありがとうございました。どうぞ。ま、ありがとうございます。あの、次回一緒に対談、このライブというかね、もうお誘いを受けまして本当に感謝しております。これからもね、こう即家族で一緒にね、YouTube も頑張っていきましょう。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。高田さんお願いします。今日松潤さんありがとうございました。ありがとうございました。こちらこそ。日々動画で拝見してるとですね、だんだんこうもあのいい意味でですね、松潤さんらしさの言葉がすごい出てきてですね、あの見るたびにその深みが出てきてるんだって面白いなっていうふうに毎回思ってるんですよ。ですから続きもですね、ぜひあの楽しみにしておりますので、あの独特なキャッチコピーが好きなんで、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございました。お言葉もいただきましたので、今日はこれで終了になります。45分お待ちいただきました。ありがとうございました。次回は1月の24日19時から、題して松潤さんのミュージックステーションでお送りします。ありがとうございました。ありがとうございました。